ワン、ツー、スリー、フォー。サイダーの泡が弾けて消える、そんな昼下がりの午後に、セミしぐれの公園通りを音楽を聴きながら歩く。パンデミックの中マスクをして炎天下で生きれない。本格的な祭りはあったけど、地元の祭りは何もない。一人うなだれて地面見て歩いてる。自転車の鈴の音聞こえて前を向く。目に浮かべる妖怪に支配されてしまった一瞬間。過去の後悔の詳細スロー再生して、また巻き戻しをする。権利がないような気がする。朝が来て朝ごはん食べて、皿洗いをして昼ごはん食べて、クラクラするから布団に潜っていたら夜になってた。絶えずをしている。